小さな赤い花。小川未明。恐ろしい崖の中ほどの岩陰に、常夏の花がぱっちりと可愛らしい瞳のように咲き始めました。花は初めてあたりを見て驚いたのであります。なぜなら目の前には大海原が開けていて、すぐ遥か下には波が打ち寄せて白く砕けていたからであります。なんという恐ろしいところだ。どうしてこんなところに生まれてきたろう。と小さな赤い花は自分の運命を呪いました。それはちょうど寒い雪の降る国に生まれたものが、暖かないつも春のような気候の国に生まれなかったことを悔い、貧乏な家に生まれたものが、金持ちの家に生まれて出なかったことを呪うようなものであります。けれどそれは仕方がないことでありました。常夏の花はそこに追い立たなければならぬのでした。花は物こそ互いに言い交わしはしなかったが、自分の周りにも他の高い木や低い木や、またいろいろな草がやはり自分たちの運命に甘んじて黙っているのを見ますと、いつか自分も諦めなければならぬことを知ったのであります。天気のいい日には海の上が鏡のように光りました。そしてそこは崖の南に面していまして、日がよく当たりましたから、花は物浮いのどかな日を送ることができましたが、何しろ崖の中ほどで、ことに他には美しい花も咲いていませんでしたから、ミツバチもやってこず、蝶も訪ねてきてくれませんので、寂しくてならなかったのであります。花は海の方から吹いてくる風に、その薄い花びらを震わせながら自分の身の不幸を悲しんでいました。ある日のことであります。一匹の羽の美しい小蝶がひらひらとどうしたことかその辺に飛んできました。そしてそこに赤い常夏の花の咲いているのを見つけると、早速花の上に飛んできました。まあ珍しく可愛らしい花がこんなところに咲いていること、と蝶は言いました。これを聞きつけた常夏の花は蝶を見上げて、よく来てくださいました。私は毎日ここで寂しい日を送っていました。そして明け暮れ、あなたやミツバチのお尋ねくださるのをどんなにか待っていたでありましょう。けれど今日まで誰も訪ねてはくれませんでした。本当によく来てくださいました、と花は蝶に話しかけました。すると蝶は小さな頭をかしげながら、実は私はこんなところにあなたのような美しい花が咲いているとは知らなかったのです。今日道を迷って偶然ここに来まして、あなたを知ったようなわけです。それにしてもなんとあなたは優しく美しい姿でしょう、と胡蝶は言いました。あなたが道をお迷いなされたことは、私にとってこの上のない幸せでした。私はまだ世の中のことを知りません。どうか私たち仲間がどんな生活をしているか私に聞かせてください。と花は蝶に頼んだのであります。
可憐な常夏の花は他の花たちの生活が知りたかったのです。そして自分の運命を比較してみたいと思ったのです。花にこう言って聞かれたので蝶は答えました。そう言われれば私は正直に答えますが、あなたは本当に不幸せな方です。あなた方の仲間は広々とした野原に自由にはびこって、今頃は赤、青、黄、紫、白というふうにいろいろな花が咲き誇って、朝から晩まで蝶や蜂がその上を飛び回って、それはどんなににぎやかなことでありましょう、と言いました。まあ、と言って常夏の花はため息を漏らしました。やがて蝶は別れを告げました。その後で花はいつまでも深く悲しみに沈んでいました。あくる日も夜が明けると、花は薄い花びらを海の方から吹いてくる風にそよがせながら憂えていました。その時一羽の名も知らない小鳥がそばの木立に来て止まって、花を見下ろしながら、お前が一番幸せ者だ、そんなに悲しむものじゃない、と花に言ってどこかへ飛び去ってしまったのです。常夏の花は小鳥の言ったことが、ただ自分を哀れに思って慰めてくれる言葉だとしか思いませんでした。その後も花は寂しい日を送ってきました。日の光はだんだん南の方へ遠ざかりました。そして海の上から吹いてくる風が寒くなりました。しかしそこは後ろの北には山を背負っていました。他から見ればずっと暖かでありました。それですから常夏の花の葉はいつも青々としていました。ある朝のことであります。太陽が海から上がってまだ間もない自分でありました。いつかの胡蝶が昔の面影もなく、惨めなみすぼらしい風をしてしょんぼりと訪ねてきました。両方の羽は嵐にあったと見えて疲れていました。どうなさったのですか、と常夏の花はびっくりして尋ねました。もう言わんでください。夕べの嵐で花という花はすっかりしぼんでしまい、私たちはみんな死んだり傷ついたりしました。私はやっとここまで逃げてきました。どうぞしばらく休ませてください、と蝶は答えました。その晩、この南の海に面した崖にも霜が降りたほど寒かったのです。あくる朝、花は目を覚ましますと、美しかった胡蝶は傷ついたまま冷たくなって葉の上に気絶をしていたのです。花はもどかしがりながら早く太陽が照らすのを待っていました。そのうちに風が吹くと、蝶の体は深い崖の下に転がり落ちてしまいました。